こんにちは、グリーンです。本日の動画はですね、あの日見た花の名前を僕たちはまだ知らないを、最終話を見ようの動画です。今ですね、アニプレックスさんだったかな、YouTube でですね、最終話がですね、無料で配信されていまして、それをですね、見ようという動画です。ちなみにですね、あの日見た花の名前を僕たちはまだ知らないはですね、まあなかなか昔からのファンで、アニメは3から5週はしてるかな。で、劇場版もですね2回ぐらい見てます。こちらですね、シークレットベースですね、 CD を買っていたりですねしてましたね。あとは一番くじなんかもね、昔は引いてて、いい賞のオリジナルポスターが、まあ2つ、映画のね、ポスターがあったりとか、一番くじの C 賞のね、フレーム入り、書き下ろしイラストであったりとかね、大ファンなわけですよ。で、この、あの花のね、ケースにね、行った証として、こんな感じでクリアファイル。大事にしまってあります。まあ、そんな感じでですね、それをね、今、期間限定でですね、最終話だけ放送するということで、まあ、それを見てね、行こうじゃないかという動画です。それでは、やっていきます。では、メンマの願いだと思っていた花火を打ち上げたところですね。で、終わって、それでもメンマは消えなかったと。メンマのね、願いが違うのかなというところですね。メンマに気づかれないように平和バスターズのみんなが集合すると。
みんなが心の告白をしています。みんなが思ってることをね、みんなで独白伝え合っていくシーンですね。鶴子が雪奴への思いを語ってます。みんなの気持ちはバラバラですね。そしてここでポッポの告白タイム。ポッポはね、ここはね、メンマが流されるところを見てたけど何もできなかった。みんな自分勝手な気持ちでね、メンマの願いを叶えてあげようっていう思いがなかったっていう、分かり合えなかったんですよね、彼らは。でもそれに、この告白でね、改めて気づけたんで、よかったです。メンマの願いは何なんでしょうか、本当の。それが知れる場面ですね。
け間がずれてる。で、みんなであだ名で呼び合ってるっていうのがね、いいですよね。気持ちを伝えたことによってね、改めて友達に戻れるという、生まれ変わってもう一度みんなに会いたい。いいよね。私たち6人で超平和バスターズ。大事なシーンですね。予約元に戻れて一つになれそうな感じです。でも、もうメンバーはね、消えかかってるんですよね。あの夏に咲く花。やっぱ、メンマはね、ジンタンのお母さんとお約束してたことを思い出して、もう願い事が叶ってたっていう気持ちになったわけですね。ジンタを泣かせるよって、ジンタを泣かせることがね、お母さんとの約束であり、そんなことないよね。そんなことない。みんなに会いに行かないとね。みんなに会いに。
いいシーンですよね。チンタンがメンマを背負ってね、秘密基地に走っていくシーン、僕は結構好きです。ここはからやばいな、もう。もうメンマが見えないんですよ、ジンタンには。でも声だけは聞こえるというね。かくれんぼが始まります。木の下に手紙が置いてあります。将来の夢、大きな希望を忘れない。10年後の8月また出会えると信じて、最高の思い出を。you
見えるんですね。急に。何ページも費やして進められた僕らの水分しのしのしのは1秒か裏役を埋められない瞬間で夜あった使用するない失礼をしていた無駄忘れたけの連鎖だよ失礼しての超えゆくよリエアスそれが化け合うのって暗いに青い空と右手に咲いた左手はずっとも身を探しているそうやって今は僕の方へ押しつぶるくてそのとわかした二人はすぐそばにいるのそうか空白を埋めるようだいやだ言わないでおこうということでね、あの日見た花の名前を僕たちはまだ知らないというですね作品を最終話をね見ました。やっぱ何回見てもね泣いてしまうですね。第11話あの夏に咲く花ということ
忘れな草というのはね、花言葉があって、真実とか、そういったね、意味があって、メンバーのことをね、表していたんだなって思うと、本当に、いい作品だなと思います。ということでね、今回の動画はこれで終わりたいと思います。ありがとうございました。